料理に目覚めた椎名桔平。なんとも言えない大人の魅力の椎名桔平。最近は料理を趣味にして生活の幅を広げています。もともとは男子厨房に入らずという言葉で料理に対してかなり抵抗があったのですが、コロナ禍を機に考え方を変え、自分でスーパーに行き食材を買い、美味しいパスタやお米はどんなものがあるかを見たり、スパイスを揃えたりすることに楽しさを感じています。特にトリュフ塩が好きで、何にかけたら美味しいかなどを考えることも好きです。また、コーヒーもお店で仕入れ、自分でドリップして入れたりと、生活の楽しみをたくさん持つようになっています。家庭的で微笑ましいですね。この動画が面白いと思ったら、チャンネル登録と高評価してくださいね。